ピです。おはよ今日はリーグスク対決です。う。はじめまして。はじめまして。これ何ですか？これは前回具志堅さん代に使った余った負けです。だそうですね。これさっき出しました冷蔵庫に。ネリーでいきます。かわいい。長田こっち？こっち？でかっ。下通ったね。バイビー。
あ、いいな。食べ大事。コーン食うんだ。コーン。食べますか？これ美味しい。はい、ということで、まあちょっとね、評価はそんなにだったんですけど、短時間で楽しめたかなと思います。はい、じゃあちょっと時間がなんで、ストップして帰りたいと思います。